さあ続いては右側ブロック残りの3試合、 FC 岐阜対ジェフ千葉、清水エスパルス対ヴァンフォーレ甲府、名古屋グランパス対ジュビロ磐田の3試合続けてご覧ください。 J1 からの降格が決まっているジェフ千葉は来シーズンから J2 で戦う FC 岐阜と対戦。立ち上がり、個々の能力で勝るジェフがチャンスを作ります。開始直後、深井がシュート、しかしこれは生かせません。前半ロスタイム、 FC 岐阜はコーナーキックのチャンスを得ます。これを吉本が押し込み、 FC 岐阜にとって願ってもない形で先制ゴールが生まれます。後半はジェフの攻撃を FC 岐阜のディフェンス陣が体を張って防ぎ試合終了。ジェフは最後まで制裁を欠いての敗退。勝った FC 岐阜はクラブ初のベスト8進出です。自分たちは絶対残ってやろうってみんな話してたし、なんでやっぱりまあ J2 の代表としての気持ちもありますし、やっぱり岐阜からこんな応援来てくれて岐阜の代表っていう気持ちもありますし、なんでまあそうやってどんどん自分たちが歴史を作っていけたらいいなと思います。